初代2代目ってむちゃくちゃ乗り心地いいんです。もちろんいいんですよ、いいんですけど、このね3代目はね、そこにしっとりが加わって、こう多幸感、多くの幸せと書いて多幸感があるんですよね。どうも食害一のもんです。ついに日本仕様の関宮です。まず注目ここ、本国のヨーロッパ仕様にはですね、いろんなバージョンのグリルがあるんですけれども、ルノージャポンが選択したのはですね、このようにクロームバーがしっかりと主張するタイプで、このクロームバー、実はルノーのですね、本社のデザイン部の中では、この下の部分のこの造形がですね、自転車ハンドルというふうに呼ばれています。で、最近ルノーはですね、この自転車ハンドルを採用している例が多いんですが、カングーの場合にはですね、このワイルドな立ち上がりを指して、デザイナー陣はこれを BMX ハンドルと呼んでいます。で、注目ここ、日本仕様は全車に LED ライトを採用してます。光り方を見てみましょう。かっこよかった。ちなみにこの LED ライト、見た目がいいのはもちろんですけれどもね、照射範囲も広がってます。またですね、同時に消費電力が減って燃費にも貢献してるっていうわけなんでした。そしてここ、インテンスとクリエイティブというグレードについてはですね、フォグランプが標準装備、さらにですね、このバンパーの脇、ここに空いてるスリットは本当に空いてまして、フロントの前輪のですね、乱流を後方にきれいに流す効果があるんです。ちなみに今回のカングーはですね、グレードが3つの展開になってます。このフォグランプがないのはですね、ゼンというグレードで、その車はですね、全車ブラックバンパーになってます。そしてその上級グレード、インテンスとクリエイティブというのがあります。ここに紹介しているのはインテンスというグレードで、ボディ同色バンパーなどが特徴です。そしてクリエイティブというのはですね、インテンスと同様の上級装備ながら、バンパー等がですね、ブラックになっていて、カングーペー、めちゃめちゃカングーペーっていう商用車チックな味わいになってるんです。そしてね、そのインテンス、さらに注目がありまして、このフォグライト、インテンスの方についてるフォグライトだけですね、コーナリング補助機能がついてるんです。さあ、最後に回ってきました。日本仕様車はですね、全車16インチのタイヤ&ホイールになってまして、このようにフルホイールキャップのものもあればですね、スチールホイールプラスセンターブラックキャップの仕様もあります。その仕様を見てみましょう。さあ、こちらがですね、クリエイティブの方になります。ほら、前後の黒バンパーやセンターの黒キャップ、そしてですね、ボディサイドのカブにこのようにブラックのパネルが装着されます。またこのイエローの個体、ジョン・アグリムと言いますけれども、この個体に関してのみブラックのドアハンドルも採用されています。その他にですね、このようにドアミラーが無塗装のブラックになったりもしてるんですよ。さあ、そしてこのようにですね、リアバンパーも黒、そしてこちらのパネルも黒なんですが、なんか別人格が入ってきたよ。なんだ、東京 HQ9X 年世紀末、俺は燃料キャップの蓋はワンプッシュで開いた方がいいと思ってる。蓋と真剣、わちゃお。お前はすでに開いている、ワンプッシュだ、えがい、わちゃお。はい、違い結構ありますよね。でね、この車、今回で3代目モデルになりますが、初代から統一した特徴としてですね、乗用車のプラットフォームをベースに高い屋根を持つボディを乗っけた仕様というのが挙げられます。これ乗用車シャシーというのがとても重要で、商用車をベースにしたシャシーですと、どうしてもね、どんなに丸めても乗り心地が硬くなってしまいますし、また着座位置も高くなったりしがちなんです。ところが乗用車がベースですから、乗り心地がマイルド、またですね、着座位置も低く、運転姿勢も乗用車にとても近い、いや、ほぼほぼ同じなんじゃね、ということがとてもいい特徴なんです。で、それが受けたので世界的な大ヒット車になったというわけなんです。どのくらいヒットしたのか、それを体感するために、ここでフランス・パリでのカングーの様子をどうぞ。割と珍しい2代目のプリビレージですね、あれ多分。パリの街中ではあんまり乗用版のカングー見ないんで、結構珍しいです。この窓の内側にある白い格子状のもの、これはですね、荷物が当たって窓を割れるのを防ぐためのものです。純正オプションです。さあ、そして割とパリでもレアな個体です。なんとこれ、ほら、ででーん、ビボップいました。ビボップは、全長が短いモデルです。そしてルーフにですね、サンルーフが標準装備で、これ前後2人掛けの4シーターで、リアの屋根が前の方にガクンってずれて上がオープンになるんです。で、リアから乗ってフロントシートに行くことも可能です。いってねー、定番の、我々にとっては定番の、一見ラポステに見えるんですが、ラポステのステッカーは貼ってないです。で、面白いのがこれ ZE なんです。ほら、完全なバッテリー EV です。
で面白いのがバッテリー EV というとすごく先進的な車ってイメージがありますけれども、めちゃくちゃ使い込んでるので結構やられてます。さあ、そしてパリでのめちゃくちゃ定番仕様がこの白ボディです。白ボディの2代目、これが一番多い。と言ってる手前、これはですね、実は新型のカングーなんですけど、カングーエクスプレスといってですね、新型の商用バージョン専用ボディです。実は最新型はですね、 LCV 商用バージョンの方も大きく2系統にですね、プラットフォームから違うものが、派生系で作られました。先代はいろんな長さのバージョンありましたけれども、プラットフォームに関しては1つでした。2代目カングーのこれは後期ですね。しかもフロントフェースがプリビレージみたいな豪華バージョン、そしてこれは2代目カングーの前期、あ、こっちはもういかにも商用バージョンって感じです。カングートラック、やばい、あ、飛びた飛びたけど後ろ会場分かんない。2代目の2ドアのパネル版です。まあ、こうやってね、撮ってたらキリがないです。いっぱいいます、カングーは。というわけで日本に戻ります。で、今回の3代目カングーの大きな特徴はですね、車体の基本が刷新されたことです。従来のものに変えてですね、今回はですね、なんと CMF-CD デビットカードというものをですね、採用しました。これはですね、実は同社でいうとルノーのメガーヌあたりのですね、大きなクラスに対応するような写真なんです。あ、すいません、 CMF-CD プラットフォームでした。これによってですね、前後のサスペンションもはじめ、車身はもちろん一新されてるんですけれども、細かいところにも注目なんです。このね、仕様抹殺の部分は実は先代を流用したりってケースもあるんですよ、プラットフォームを変えても。しかしここ新型ではブレーキキャリパーを新設計のものに変えてます。またですね、この中央ハブベアリング、これをですね、全く新規のカングー専用に開発してるんです。これによってですね、フリクションが軽くなるのは当然として、このベアリングですね、精度が高いものを採用したことによってですね、ホイールのですね、微細な振れ、微細な微振動みたいなものを抑え込むことに成功しました。これによって走りの質が上がってるはずなんです。後ほど試乗でチェックしましょう。ただね、その CMF-CD ラビット関根、あ、 CMF-CD プラットフォームに変えた効果っていうのはハードウェア的な点だけじゃないんです。これが大きいです、皆さんにとっては、私にとってもですけれども。実はですね、この新プラットフォームを採用したことで注目があるんです、中に。あ、でね、中に行く前にこれドア90度近く開くんですよ、だから乗り降りが楽で、見てみましょう。さあ、何が変わったかと言いますと、実はですね、ここ注目です。これ見て、そうなんです。ついにアダプティブクルーズコントロールなどのいわゆる ADAS 系がフル採用されてるんです。すごいんです。 ACC やですね、ステアリングのアシスト等のですね、今考えつくですね、 ADAS の最新のものはですね、ほぼほぼ全て盛り込まれてると言っていいと思います。でもそれは上級グレードだけなんじゃないの、奥さん。確かにそういう疑問ありますよね。でもね、違うんです。なんとですね、エントリーグレードの前であってもですね、さまざまな ADAS 系が用意されていて、もちろん ACC はバッチリ装備されてるんですよ。じゃあ続きましょう。側面を紹介です。このモデルですね、なんか今までのカングーよりもより流麗になったと思いません？外観が。そうなんです、デザイナーが意図してそうしてるんです。例えばフロントウィンドウの A ピラーの角度、意図して倒してます。しかし中がですね、荷室や客席のボリュームはしっかり確保するために、上はこのようにフラットにしてます。そしてスクエアなボディは保ってます。しかしそのままにしてしまうと、まんま所有者みたいなデザインになってしまいます。そこでですね、このボディのショルダーライン、これこう横から見ると分かるんですけれども、非常にですね、しっかりと肩を張らせているような状態にしてるんです。これによって後ろから見ると分かるんですが、踏ん張った形になっていて、乗用車チックな形に見えるんです。また注目はこのスライドレールカバー、このボディ同色のですね、インテンスの場合にはまあよく見慣れたものなんですけれども、実はですね、グレードによってはですね、ここがブラックになるという特別風味も足されてるんです。ほら、ブラックのカバードパネルバージョンもあるんです。しかも実はこのスライドレールカバー
これそのものがですねエポックなんですね。先代まではなかった考え方なんですけれども、ここをしっかりボディとつらい位置の成形パーツを入れることによってですね空力性能が改善されています。またですね風切り音が小さくなって車内の静粛性がアップしてるんです。えらいね。じゃあリア行こう。さあリアに回ってきました。現地で乗用版のカングーといえばですねハッチバックのイメージが大半なんですが、日本仕様はありがたい、これを採用してくれました。ルノジャポンは特別オーダーですよ。観音開きドアが先代モデルに引き続いて継続採用されてるんです。これですね内部のロックを解除すればこのように180度開くこともできます。ラゲッジは大変スクエアな造形で使いやすいものです。こういうふうにねタイヤホイールハウスの張り出しがないっていうのはとても扱いがしやすいんですよ。でこの5人乗った状態での容量は775リットル、そしてこの荷室長はですねこの状態で1020ミリでプラス100ミリになってます。先代に対して。またもちろん後席を倒せば荷室は広がります。このように左右6、4分割でシートは倒れます。シートを倒すとですね全長1880ミリ、これも仙台比でアップした空間になります。また最大で2800リットルの空間になるんです。ちなみに今回のカングーねこのように細部にこだわって流麗な形乗用車っぽい形を目指したっていうのはあるんですけれども、それ以外にもですね大きなプロポーション上のポイントがあるんです。それがですねこの D ピラーの角度がですね垂直に近い形じゃなくてあえて猫背に少し前に向いて倒してあるんです。ここですねあまりやりすぎちゃうと荷室容量が減ってしまうんですけども、そのキワキワを攻めたということなんですね。でなんでこんな風なデザインを採用しているかといいますと、実はこのカングーが属するですね LCV そして LCV ベースの乗用モデルの市場というのはヨーロッパでかなりね巨大なマーケットになってるんですよ。でそれはライバルたちというのはやはりですね LCV の伝統にのっとってですねここは垂直気味のゲートを採用しているケースがほとんどなんですけれども、その中でルノーはですねいち早くより乗用ライクにより洗練された方向にですねデザインを進めようという意図があって、それでこのように角度をつけて乗用力側を目指したっちゅうわけなんです。なのでこれ単体で見ていると意外と気づかないんですけれども、実際にですねヨーロッパでですね LCV がうじゃうじゃ走っていく中でこのような前倒しのフォルムを見ると、あれカングーだって一目でわかるようないい感じのスタイルです。新型カングーで荷物満載で家族5人でベルサイユ宮殿の舞踏会に行く人が気になるのがお化粧直しのためのミライトライトがあるのかですよね。あるのかな、ないのかな、ってうってね、出ました、ライトはない、50点です。家で化粧していきましょう。フロントシートです。ルノーらしい形でほっこり。早速座ってみます。開口部が大きいからもちろん座りやすくて、あ、そしてシートはね大きくてしかもおっかさんのようにですね体を包んでくれます。この柔らか感覚がルノーならではという感じです。そして座面からルーフまでの高さはですね1060ミリ確保されました。またこのシートに関してはですねこちらのレバーでリクライニング、そしてこちらのレバーでハイトアジャストができます。またですねカングーの伝統といえばこれ、そうオーバーヘッドコンソールがあって荷物がいっぱい詰めるんです。そして正面にはですね握り心地のいい皮巻きのステアリング、さらに奥にはですねこの上級モデルは7インチのモニター、そして左右には水温計やガソリンメーターが備っています。ちなみにこのベーシックグレードの全であってもですねセンターに 4.2 インチの液晶が使われています。頑丈なイメージの中にも洗練された造形、インパネはですね初代から比べるとホップステップジャンプという形でですね基本的な考え方は共通してるんですけれども、どんどんですね常用ルックに近づいてきてます。このように上下のですねブラックパーツの間にですねシルバーのヘアライン仕上げのパネルを組み込んでおります。またですねドライバーの正面こちらにですねこのようなプッシュ式のボックスがありまして、この中には 12V 電源と USB 電源がポートが2つとなっています。さらにこの中央部分にはですね小物入れスペースがあったりします。そしてステアリングの方はですねこのようにシルトはもちろんテレスコもがっつりするんですよ。センター画面注目です。この大型のモニターの中ですねナビ画面やオーディオ操作等も可能なんですけれども、実はですねこのようにスマホと接続することでスマホ搭載の Google マップなんかを使ってナビゲーションをすることも可能なんですよ。もちろん Android にも対応しています。
さらに注目は下にあります、このようにですね、ピアノタッチ型のボタンが並んでまして、ここにあるドライブモードというものを押しますと、ペルフォ、これパフォーマンス型ですね、そしてエコ、そしてノーマルモードの3種のモードが選べるようになります。そしてその下、今回のですね、カングーで注目なんですけれども、実はですね、左右2ゾーンに分かれて温度設定ができるオートエアコンが採用されているんです。またトランスミッションはですね、全グレード7速の EDC が採用されています。この EDC というのはマニュアルトランスミッションをベースにして2ペダルで安楽に操作ができるですね、ダイレクト感と駆動効率のいいトランスミッションなんですよ。これストレートゲートタイプ、右に倒すとこのようにマニュアル操作も可能です。ちなみにこのステアリングを触っていて思い出したんですけれども、実は今回のモデルですね、ステアリングのギア比がクイック化されてます。従来の17対1からですね、15対1になって、少ない打楽でも大きくステアリングが切れてクイックな動きをするようになったんです。でそれだけじゃありません。ちょっと注目してほしいのはですね、このフロントのサスペンションのサブフレームなんですけれども、これ従来はですね、ブッシュマウントだったんですね。しかし今回はリジットマウント、つまり合結しているので、よりシャッキリ感、剛性感が出てるんです。しかもこのサブフレームはですね、なんと車格が大きいですね、エスパス用を使ってるんです。さらに続けて紹介しますよ。シフトレバーの下には小物入れ、そして 12V 電源、さらにドリンクホルダーが2つ、アームレストの下は小物入れ。じゃあ引き続いてリアシートを見ていきましょう。これね、スライドドアを継続採用してるんですが、開口幅が 615mm あって、とても広くて伸びやすいんです。そしてこのシート、伝統のですね、しっかり3分割のシートになってます。これ名目上だけじゃなく、しっかり大人が3名座れるんです。シャキーン、リアシートの硬さを赤身トロ、中トロ、大トロで確認、冷凍マグロチェック。結構固め、赤身です。ただ実際の座り心地は、このように着座姿勢をとってみるとですね、背筋がね、ピンと伸びてしっかり座らせるいいシートっていうかね、ヨーロッパ車っぽいシートです。そしてこの車ですね、注目はこのようにシートバックテーブルが装備されていることです。これもはやカングーのお家芸ですよね。さらに注目はこちら、カングーシリーズとして初めてですね、このように鉱石用のエアコンダクト、さらには USB のポート、 12V 電源、小物入れが備わってるんです。またこのモデルですね、ちょっとリアサスにも注目ポイントがあります。実はですね、リアのトーションビームという形式は先代から継承してるんですけれども、そのトーションビームそのものをですね、完全新設計のものにしました。これで剛性アップと安定性をアップをさせてるんです。もう一回戻ります。ちなみにリアシートは先ほども言ったようにですね、6対4分割でこのように加糖します。でね、この助手席なんですけれども、先代モデルでは年式やグレードによってこれがね、かなり細かく入れ替わったんで、この年式がこうというのは言い切れないんですけれども、年式やグレードによって先代モデルではこの座面が起きて助手席の背もたれが水平に倒れるものもあったんですが、今回この3代目はですね、現時点の仕様では助手席の背もたれ水平倒しはないようです。いや、というわけでですね、見どころいっぱいのフロントシートとリアシートをですね、たっぷり説明してきたわけなんですけど、結構疲れましたねって、あれ、表の時間では2分しか経ってない、すっげーぞ。テールライトチェックします。テールオン、ブレーキ、ハザード、リバース、リアフォグ、とテールライトのチェックはいいんですけど、私ね、後ろ見て思ったんです。この車エンジンを搭載したモデルなのに、マフラーが見当たらない。ディフューザーチックでかっこいい造形のバンパーカブはあっても、マフラーが見つからない、どういうことだ。こんな時ですね、イギリスの影なら真実の枝を使うでしょう。しかし日本の私はですね、これを使います。そう、真実のチョコバット。この真実のチョコバットを使えばですね、隠れているマフラーでさえダウジング能力で発見するんです。どこだ、どこだ、絶対あるはずだぞ。こっちか、いやいや、こっちか、こっちだか、ここでした。ガソリンモデルに搭載のユニットは 1.3 リットルの4気筒ターボ、131馬力、240ニュートンのスペックです。
ヘッドライトチェックのその前にですね、これを見てください。キーを持った状態で車に近づくと自動でですね、ロックが解除されます。ミラーとですね、このライト周りの動きを見てください。近づくとミラーが開いてライトが点灯しました。これでヘッドライトチェックをします。ヘッドライトオン、ハイビーム、ハザード、フォグ、でもちろん先ほどと逆にですね、キーを持った状態で車から離れるとまたミラーとライトに注目です。ロックがされるんです。もうね、カングーのこと詳しい人であればあるほどこの変化は驚くと思います。もうね、時速 2,30 キロで、あ、もう全然違う、全然違うじゃないかいって感じになります。本当に、いや、やっぱりプラットフォームが変わることってすごく大きな違いです。すごくですね、あの洗練された乗り味になってます。でね、ただそれでいてすごく不思議で、すごく面白いのが、特にね、このガソリンエンジンだからなのかもしれないんですけれども、我々がカングーに抱くですね、あの警戒感、商用車ベースの絶対的に車重が軽いものをベースに作られた乗用車が乗ってるですね、何とも言えないこう警戒感かつ面白みみたいなものが残ってるんです。その面白みの原因は何だろうって思うんですけれども、実はですね、車重は増えてます。ただその増えた車重に対してそれを補って余りあるですね、131馬力と240ニュートンの、そしてこのクイックな加速特性を見せるエンジンが、まずこの軽快な身のこなしにですね、一個寄与してると思うんですが、これは多分ですね、ボディとシャシーのですね、かっちり度、完成度が、なんかこのね、俊敏な身のこなしで、それが引いては従来までの軽快なカングーの動きの再現につながってるんだと思います。フロントはストラット、リアはトーションビームのサスペンション。サスペンションの形式自体はですね、先代と同じなんですけれども、実はこれ全体をブラッシュアップしてジオメトリーなんかも見直しています。で、乗り心地に影響するですね、サスペンションのストローク量、これはですね、いろんなライバルがある中でもルノーが非常にですね、自信を持って、うちのはストローク量多いですねと言ってるポイントなんですが、それは先代並みをキープしてるんです。つまりたっぷりとしたストロークがあります。しかしですね、このステアリングを切った際に分かるんですが、左右のですね、ロール量、これはですね、先代より大きく減った設定になっています。それでいて、なんかね、スポーティーに振りすぎて硬くなった乗り心地という感じではなくてですね、これがね、難しいところなんですが、実際にはロール量を抑えたって聞いたら絶対硬くなってるように思いますよね。しかし全体としては非常にね、しなやかに動くんです。むしろ先代よりもしなやかに動いてる印象です。さあ、いっぱい喋っちゃいましたけれども、まあでも車好きの原点に戻ってまず踏んでみましょう。軽くね、いやー、トルクが熱い。そしてね、上にしっかり吹けていくんですよ。爽快感があります。いや、なんかね、かつてのダウンサイジングターボにありがちな高回転域はそれほど伸びないよってものではなくてですね、下からトルクがあるのに上で回していく快感があります。これは良いんじゃないでしょうか。おもろい。そしてですね、このですね、ドライバビリティに非常に貢献しているのが7速の EDC です。これね、変速の具合がシュパッシュパッシュパッって感じでですね、気持ちよく決まっていくんです。ここら辺がトルコン式 AT とは違いますし、もちろんですね、CVT なんかと比べたら全然違うレベルの非常なダイレクトさがある面白い点です。続いてはこのディーゼル仕様で行くんですが、私今この試乗の前にですね、ルノージャポンの小川社長からこれをかけていきたまえと謎のサングラスを渡されました。これ実はですね、
新型カングをイメージして作ったサングラス、その名もカングラスというらしいんです。面白い。あ、2回言っちゃいました。面白すぎて。で、このね、カングラスをかけていけって言うんですけど、ただね、問題がありまして、私、近視でして、近眼でして、なので、普通に自分のメガネかけて乗ります。まあ、さっきのワンカット撮っとけばですね、社長の気も収まるので、まあ、これでいいんです。内緒ですけど。さあ、こちらですね、ジョン・アグリム、イエローのですね、カングに乗るんですけれども、ディーゼルです。ディーゼルなんですが、面白いのはこの後ろ。ほら。室内からでも、観音開きのテールが、ほら、丸わかり、ミラーで見えます。中に乗ってもカングーらしさは分かりやすいんです。じゃあエンジンかけます。車の外でも思いましたが、ヨーロッパのディーゼルでここまで静かなのって珍しいんじゃないでしょうか。走ったらどうなんでしょうか。行ってみます。いや、笑っちゃうのはですね、ガソリンもえがったって感じなんですけど、ディーゼルはさらにいいかもしれん。ディーゼルはよりいいかもしれん。割とですね、ただいわゆるディーゼルにイメージしがちなむちゃくちゃ分厚いトルクで走らすというよりもですね、ディーゼルエンジンとしてはですね、想定外に軽やかに吹き上がるこのエンジンの特性を使って割とですね、エンジンの回転回しながら走らせるという感じです。ただですね、ガソリンに比べたら全然アクセルの踏み込む量が少ないです。いや、そして車速の伸びも速い。正確に計測しているわけじゃないので申し訳ないんですけども、フィーリングでしかないんですけれども、全然ですね、ガソリンモデルよりも同じ速度に達するまでのアクセルの踏み込み量が小さく済んでいます。そして走らせていくとですね、この低回転域、低速域ではですね、ディーゼル特有のサウンドがしてるんですが、これがですね、車速が乗って一定速になると、やっぱりね、もともとの遮音性が高いことが効いているのと、エンジン自体のノイズも低いんだと思います。これね、これ今の瞬間から乗ったら、目隠しテストで助手席とか後ろの席に乗ったとしたらね、そんなことありえないんだけど、これはね、ディーゼルとガソリンをね、見分けること私はできない気がします。私は分かんないと思います。やっぱりエンジン始動から低速域20キロ30キロの踏み込み域ではディーゼルの音がしています。ディーゼルらしい音がしています。さあ、スペックを言い忘れてました。ディーゼルターボはですね、 1.5 リットルの4気筒のディーゼルターボです。116馬力と270ニュートンというスペックを持ってます。つまりガソリンとディーゼルはですね、馬力に関してはガソリンが勝っていて、トルクに関してはディーゼルが勝っているという形になります。つまりディーゼルの方は踏み込みが少なく済むというのはトルクが厚いからなんですよね。そして発生回転数が低いから。そしてガソリンがですね、伸びがいいといったのはやはりですね、回転数を上げることによってパワーがどんどん湧き出てくるからということなんです。キャラクターが明確に違うんですが、ただ先代モデルのガソリンとディーゼルのようなですね、大きなそのトルク特性の違いというのは実はね、実際乗ってしまうとあんまりないかもしれません。ですからここガソリンとディーゼル迷ったらですね、まあ価格の安いガソリンにしちゃうっていうのも手ですし、ディーゼルのこの下のトルクのフィーリングが好きな人はそちらにしてもいいですし、ディーゼルの方の価格差をですね、これ走行距離が伸びればですね、燃料代が安いことと燃費が相対的にいいことで相殺できますので、そういった観点で選ぶのもいいと思います。これ例えばガソリンモデルであってもですね、これもっと低速トルクがあればなーなんていうふうには思わないと思います。でちなみにですね、これ EDC のセッティングもおそらくシャシーのセッティングもですね、ガソリンとディーゼルは違わないはずなんですけれども、ディーゼルの方はね、車重が90キロプラスされてるんです。それは主にフロントセクションですよね。ディーゼルエンジンの重さで重くなってるんですが、これがどうやらね、このサスペンションといいマッチングをしていて、ガソリンモデルよりも重厚な乗り味です。
私ガソリンモデルでですね、再三ですね、車重が増えたはずなのに従来のカングーの警戒感があると言ってましたよね。そこら辺はね、やっぱりね、完全な車重差の問題なんですね。ですからディーゼルでは初代2代目のようなですね、警戒感というよりも重厚感、どっしり感の方がより前面に出てくるような乗り味になってます。という私のインプリ聞いてると、おい結局どっちなんだい、どっちがいいんだいみたいな風に思ってる人多いと思います。ごめんなさい、あのね、どっちでもいいと思います。好きな方にしたらいいじゃん。すいません、無責任でした。いや今結構ですね、細くて荒れた路面を走ったりしてますけども、相変わらずね、乗り心地はいいです、本当に。でこれはなぜかと言いますと、私今回ですね、これに先立ちましてフランス仕様をフランスで700キロ乗ってきたんですが、そこですごく感じたんですけどね、向こうって一般道であっても、例えばワインディングなんかであっても一般道で90キロの速度制限があったりしますっていうのはよく聞いてたんですが、実際に行ってみると実はですね、一般道であっても110キロまで出せるような道もあるんです。高速道路じゃないんですよ。でそんな道でですね、これのベースとなった商用モデル LCV が荷物をがっつり積んで、しかし不安なく走らせるためにはですね、車種をものすごくですね、頑張って作っていかなきゃいけないわけなんです。でそうした土壌があるから、それよりも全然速度域が低いこの日本の道なんかではですね、なんかって言っちゃいけないんですけど、荒れた路面であっても非常にスムーズになしていってくれます。また2代目のオーナーがですね、乗って気づくのはこのエンジン特性とかボディ剛性だけじゃないと思います。それは車内の静かさです。実はですね、この目に見えるウィンドウはですね、全て、静粛性効果のある厚いウィンドウが採用されてます。またダッシュのインナーにもですね、静粛性を高めるための防音材、防振材を追加装着しています。それによって室内はとても静か。これはね、全然静か。エンジンがですね、余裕があることによってほとんどアクセルを踏み込まなくてもいいという側面もあるんですけれども、絶対値としてすごく静かな車に仕上がっています。まあただですね、今回のこの3代目カングーに関しては防音材がどうとかですね、エンジンのパワー特性がとか、サブフレームをこういう風にしましたよみたいな話抜きにしてですね、いやむしろね、そんな話はね、聞く必要ないのかもしれない。だって乗れば全然違うし、全然いいんです。もちろん2代目もいいです、初代もいいと思ってました。しかしですね、今にして思えばですね、初代2代目ってむちゃくちゃ乗り心地いいんです。もちろんいいんですよ、いいんですけど、この3代目から比べると初代2代目の乗り味っていうのは、いやあれはむしろちょっとスポーティーな足だったかなっていう感じがするんです。スポーティーな足だったかなって感じがするんです。このね、3代目はね、いやもちろんね、スポーティーな側面もあるんだけど、そこにしっとりが加わって、こう多幸感、多くの幸せと書いて多幸感があるんですよね。この感じね、単純な高級さとかね、洗練さというのともちょっとね違うんです。そこかの要素はありつつ、私がイメージできるのはやっぱり80年代とか90年代なんかのすごくストロークするふわふわのサスで走らせていた頃の、あの頃のルノーの足の動き方が戻ってきたという感じがするんです。不思議ですね。最新世代のプラットフォームになって最新の足回りを採用してロール量を抑えたって言ってるのに、あの頃のふわふわな足が戻ってきた、この感じ、いやちょっとこれ、ね、やっぱり言いながら抑えようと思ってもやっぱりチキンスキンがスタンドアップしちゃいます。というわけで新型カングー大変美味でした。ごちそうさまでした。もっと食べたいです。